ラシティインフォメーション、生き生き障害学習カレッジ情報局。この時間は障害学習カレッジの活動紹介や生き生きと活動されている学生の皆さんの様子をお届けする番組です。毎月第3木曜日のこの時間にお送りしています。今日は障害学習支援課中央公民館ご担当の藤本さんにお越しいただきまして、9月10月の講座の内容などご紹介いただこうと思っております。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さて、気候もだいぶ良くなってきましたので、学生の皆さん方は落ち着いて集中されていらっしゃるんじゃないですか。そうですね、前回は1年生の方来ていただきまして、おいでいただきましたね、お話を伺いしたんですが、初めて入ってこられた方ももう半年経ちまして、そうですね、だいぶ慣れてこられたんじゃないかなと思ってます、あとですね、運営委員会なんかももう活発に活動されていらっしゃるんですね。実は明日今年のまた運営委員会があるんですけれども、その中でですね、もう早くも来年度の講座なんかについてですね、検討するような、皆さんなかなか高学心がおありでいらっしゃるので。そうですね、やはり講座内容なんかね、それだけ皆さん、関心高いですし、今年の講座なんかでも、昨年度の学生の皆さんからもたくさん、リクエストとかご意見なんかをいただいておりましたので、そうした内容なんかを踏まえて今年も、講座を内容を組んでおります。でもその事務局の方々 の、 素早い柔らかいこう対応が、学生の皆さん方、自分の希望をこうやってお伝えしたら、もしかしたら来年度は実行していただけるかもわからないというすごい大きな期待もあるようですね。期待はねすごく大きいんですけどそれに応えるのがプレッシャーと言いますかねなかなか皆さんやっぱり600人いらっしゃいますから、講座内容なんかもすごくリクエストたくさんあって、実践経験豊かな皆さん方ですからね、それぞれの、多岐にわたってますか、ご希望が。そうなんです。で、年間10回いうことですのでね、ご期待に添えないところもたくさんあるのが非常に心苦しくは思っているところです、それはね、しょうがないところですけども、その去年のリクエストからも反映されている講座もあるという中で、9月10月さあどんな講座だったんでしょうか。9月はですね、相続遺言とエンディングノートというようなタイトルですね、神戸三田相続貢献センターの皆さんにお越しいただきまして、お話しいただきました。そうですか、そして10月はですね、これからのご近所コミュニケーションというような内容で、これからですね、皆さん、セカンドライフなんていう言葉がありますけれども、これからですね、皆さんご近所なんかでどうした人間関係を築いていくのか、いうようなことを中心にお話しいただきました。どちらも皆さん興味があるテーマではないかなというふうに、思います。毎年毎年自然に年は重ねていきますけども、その中で不安や心配がこうどんどん近づいてくるのが、最初にお話のありましたやはり相続、それからエンディングノート、気にはなっているけれども自分自身ではなかなか分かりやすくこう書いたものを読むって機会もないですので、喜んでいらっしゃったんじゃないでしょうか。そうですね、やはり皆さん感想なんか見ましても、まだ先のことやと思ってたいうような方もいらっしゃるようですね、で私どももですね、私20年ぐらいこの老人大学打ったところからやってるんですけれども、最初のうちはこういうテーマってタブーなんじゃないかなみたいな、そんな思いもあったんですけれども、でも最近就活なんていうテーマ言葉が出てくるように、そうですね、やはりこうしたことをきっちり考えておかないといけないいうようなお考えの方もすごくたくさんいらっしゃるようです、でこのテーマも昨年度のアンケートなんかで、出てきてたテーマではあるんです。じゃあ今年度初めての取り組みですか、講座は。ではないです。こういう内容、初めてということではないんですけどね、以前にも例えばお坊さんなんかをお招きして、いざお迎えが来た時にみたいなお話をしていただいたりとかね、キリスト教のシスターなんかもお呼びしたこともありますし、葬儀屋さんなんかにお話ししていただいたということも過去にはあるんです。そうなんですね、で当日のパンフレットちょっと見せていただきましたら、かなりたくさんのプロの方からの
細かいお話があったようですね。そうなんです。で今回ですね、6人の方々にお越しいただきまして、6人の方、6人来ていただいたというのは私どもも初めてだったんですが、行政書士の方、から税理士の方、弁護士の方、司法書士の方、から社会保険労務士の方、ファイナンシャルプランナーの方ということで、それぞれの分野の専門の方にお越しいただきましてね、具体的なお話をお聞きできました。そうなんですね。皆さんの様子などちょっとお聞きしたいんですけども、先ほど少し感想もご紹介いただきましたが、そうですね、やっぱり先ほどテーマにもありましたが、エンディングノートっていうのも割と最近こう言われるようになったことですかね。そうですね、本屋さんに行きましてもいろんな種類が出るようになりましたね。エンディングノートって、何なのかっていうのはこととか、遺言書とどう違うのというようなこととか、そうしたところもまだはっきり分かってないような方もいらっしゃったみたいで、そうした部分なんかも解説いただいて非常によく分かったというようなところです。それからやはりですね、お子さんに迷惑がかけたくない、かからないように今のうちから準備しておこういうような前向きな意見なんかも、たくさんありました。やはり実例としても、私自身もちょうど叔父がエンディングノートをとても細かく自分の希望を書き綴っておりましたので、見送ったいとこ2人はとても助かったという、ことも言っておりましたね。そうですね、これが何にも残されてないとね、後に残った人大変ですもんね。気持ちだけがね、とても自分の身内を失った悲しみに暮れていても準備が次々やってきますので、そうですね、本当に大変ですもんね。悲しみに暮れている中でしたらね、なかなかあれ手続きせなあかん、これ手続きせなあかんっていうのももう考える余裕もなかなかなくなってくるところですので、ぜひこういうですね、お若いうちからこういうことを考えていただけたらなというふうに思いまして、そんなお話もいただいたわけですね。その他はいかがでしたか。他にはですね、今回6人の方講師来ていただいて、それぞれの分野のお話来ていただいたんですが、やはりちょっと1時間半ではですね、持ち時間は少ないですね。そうなんです。ですからちょっとね、もうちょっと各分野の先生ごとに一コマずつ講座持ってほしいようなね、そういうようなお話もありましたんで、こういったご意見もね踏まえまして、また、来年度以降こういった講座作りに反映させていきたいなというふうに思っておりますが、そうですか。じゃあもうたくさんの方々が興味を持たれた講座だった、ということですね。皆さん大体良かったというような感想をいただいてましてね、良かったなとこちらも思っております。そして10月は、これからのご近所コミュニケーション、確かにこれもお家の中だけで過ごす方がいらっしゃった場合などはどうしていいかわからないというね、今までお仕事にずっと出てらしてお家の中だけ土日を過ごされたという方にとっては、右も左もお友達も活動の場もわからない、でもそれではやはり年を重ねていく中で寂しいことですもんね。そうですね、そうした家の中で閉じこもって一人きりにならないようにいうようなことでですね、この障害学習カレッジですとか、以前でしたら高齢者大学とかを使ってほしいなという思いで開催しているものであるんですが、やっぱりなかなかですね、特に男性の方がこう参加しづらい部分があるようなことをお話しされてましたね。そうなんです。お話はどのような方がどんな形でしてくださったんですか。こちら講師にお越しいただきましたのがですね、遊びの工房黙々屋というところの田川正則さんという方だったんですけれども、こちらですね、こうした、コミュニケーションですとかね、高齢者大学なんかであちらこちらで、講演されている方なんですけれども、いろんな遊びなんかを入れながら、学生さん同士のですねコミュニケーションですとかを含めながらの講座で、非常に退屈しない楽しい講座スタイルの方でした。で最初にですね、まずクイズから入られまして、郵便ポストの形についてクイズ出されたんですね。昔はこう丸い、円柱型のそうでしたね、なんですけども、四角くてこう足一本足立ってるような形に変わってました。これはなぜなんでしょう。
なぜなんでしょうね。でもこれはもしかしたらなんかトンチをひねったような答えでしょうかね。まあ、あの答えはあの郵便屋さんが回収しやすいようにということだったらしいんですけれども、まあこういうあのちょっとしたことに、自分の街のちょっとしたことに目を向けてみる、はいはい、そうしたところからあのこうあの自分の街に興味を持つというようなところからお話入られましてね、まあこんな質問を逆に家族の方ですとか、はい、あのご近所の方なんかに自分が質問者になってやってみる、そうしたところからですね、あのコミュニケーション入っていくような、そういうようなお話されてましたね。特にあの男性の方はちょっとしたこう他愛もない世間話っていうのはどちらかというと苦手にされていらっしゃる方もおありなので、話題提供にはいいですね。そうですね、あので先ほどやっぱり男性の方が少ないというのなんですが、はい、まあ、先生がおっしゃってましたのは、やっぱりあのこういうその、ね、高齢者サロンですとか、はい、こういう障害学習カレッジ的なところあちらこちらの自治体でやっててものすごくたくさんあるんですけれども、やはりこう女性が多いいうことなんですね、はい、でいざ行ってみたけれどもなんか自分の役割がないですとかね、来てくれたら非常に歓迎されるんですけれども、はい、いやよう来てくださったね、まあ座っといてお茶出しましょうか、あとか、ね、すごくお客さんになってしまって、はいはい、逆になんか居心地があまり良くなかったりとかですね、そうした部分があるんじゃないかと、そうしたところでまず行ってみてあの自分の役割を見つけるいうところがすごく大事なんじゃないかなというようなところをおっしゃってました。あ、そうなんですね、はい、サンダの、この障害学習カレッジは男女比はいかがですか。そうですね、だいたい6対4ぐらいで女性の方がやはり多いですかね。そうなんですか、はい、でこれがまあコースにもよるんですけれども、そうでしょうね、まあ、全体でいうとそれぐらいですね、でもそのホームルームをされたりで、あの男性の中そんなにこうご自分の中で入りづらいとかっていうのはだいぶないっていうね、学生さんのいろんなお声を聞いてますと感じておりますけども、はい、まあ、あの入りにくくならないようにはこちらとしても ね考えておりますが、いろいろ工夫してらっしゃるようですね、はい、じゃあ今回のそのご近所コミュニケーションも随分皆さんあの盛り上がった講座だったということですか。そうですね、あの昨年度ですね、あの障害学習審議会からの答申なんかで、まあ、地域の担い手作りを目指すような、あ、そうそう、おっしゃってましたね、大きなテーマがあるんですけれども、はい、この担い手というのにね、皆さんすごく大きな負担といいますかね、感じられているようなところがあるんですけれども、はい、実はそうではないということですね、あのご近所のコミュニケーションなんかを楽しく築いていく、まあ、それが地域づくりになるというふうに考えております。で今回の講座なんかでも非常に楽しい時間を過ごせたというようなことで、はい、皆さんからあの喜んでもらえたようなお声をたくさんいただいております。あ、そうですか、はいはい、ありがとうございます。そして、そろそろお別れの時間となってきたんですが、はい、実はお聞きいただいている皆さん方にもご参加いただける講座が、来月、再来月ですか。あ、はい、はい、あの12月1日の午後2時から、里の根ホールで開催するんですけれども、こちらはあの合同教養講座ということでですね、はい、真田幸村の生涯というテーマを予定しております、はい、こちらですね、来年度の大河ドラマの主人公でもありますので、皆さんあの興味を持って聞いていただけるのではないかなというふうに思っております。そうですね、講師の方はどんな方ですか。はい、講師の方は大阪城天守閣学芸員の宮本雄二さんを予定しております。はいはいはい、あの一般の方が参加大丈夫ということですが、申し込みなどはどんな形で。はい、こちらですね、11月1日から一般募集を開始いたします、はい、詳しくは伸びゆくサンダの方に掲載いたしますので、ぜひそちらをご覧いただいてお申し込みいただければと思います、はい、これは、じゃあ11月1日号の伸びゆくサンダに掲載でしょうか。はい、そうです、はい、分かりました。12月はお聞きの皆さん方も関心のある方は参加できる講座も里の根ホールで12月1日ですね、はい、また伸びゆくサンダぜひチェックしていただきたいと思います。ということは今月11月も、来月の11月もまた皆さん方どんな講座ですか。これはまあ一般の方は難しいんですが、はい、来月11月の講座はですね、金融犯罪の手口と対策という講座になっております。こちらですね、まあ、全国銀行協会さんの方から講師をお招きいたしまして、最近あの特に増えてます振り込め詐欺なんかの手口や対策について、はい、
お話しいただく予定となっております。そうですか。やはり少しでもなんかこんなことがあったなっていうのをこう小耳に挟むだけでも随分ね防犯になっていくと思いますしね。そうですね。来月もまた皆さん方、はい、とても良かったですという感想を持たれる、ね、講座が待っているようですね。はい、はい、ありがとうございます。じゃあまた生き生き障害学習カレッジの様子なども次回もご紹介いただきたいと思います。はい、どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。今日は障害学習支援課中央公民館ご担当の藤本さんにお越しいただいてお話をいただきました。この時間は生き生き障害学習カレッジ情報局、障害学習カレッジの活動紹介や生き生きと活動されている学生の皆さんの様子をお届けしてきました。次は11月19日の木曜日午後3時10分からお送りしますので、次回もぜひお聞きください。